ですね、続いての方々ご紹介します。続いてはツインズムーンホーユーの皆さんです。キリンは平和で楽しく、みんなが笑顔になった時に現れる幻の動物。穏やかで優しく、決して相手を傷つけないけれど、いざとなればすごい力を発揮する。そんなキリンに会いたい子どもたちがよく学び、よく遊び、大きな声で励まし合い、助け合い、今日の舞台を作ってきました。20回目ファイナルを目指して挑戦のツインズムーンをよろしくお願いしますとのことです。それではご紹介させていただきます。ツインズムーンホーユーの皆さんです。どうぞ。皆さんこんにちは。ツインズムーンホーユーです。元気いっぱいのキラニコ笑顔でキリンを呼びたいと思います。皆さん手拍子で応援よろしくお願いいたします。それではいきますよ。キリンを呼ぶのは
がとうございました。いやもうキリンが見つけられてよかったですね。安心しました。もうめちゃくちゃ可愛かったです。ね、可愛さの中にもかっこよさもあってとても素敵な演舞でした。ありがとうございました。それでは続いての皆さんをご紹介します。絆リアンの皆さんです。絆と書いてリアン